これを知らないと潰れるのよ。もう一回ね、このバランスっていうのを知らないと、マジ普通の人がね、こういうオンラインビジネスとか、なんかそのやりたいことで生きていけるなんてやったら、潰れちゃうって。無理だって。で、ポイントはここなんですよ。もしあなたが本当に心からやってみたいっていうこと、または今やっていることが誰かのためになる、誰かのヒーリング、誰かを喜ばせることができることで、ね、で、不安を感じているんだったら、このビデオを見ると現実が溶けてきます。変わってきます。Hey, you guys, thank you so much for checking out Chris's room. 今日はですね、インターネットとかでなんかサービス、商売を始める時のコツっていうか、めちゃくちゃこれを知ってるか知らないかによって自分が成功できるか成功できないかぐらいな大切なポイントをちょっと紹介できたいなって思っております。Alright. でね、どういうことかっていうと、実はね、僕は、まあ、サラリーマンね、サラリーマンをね、本当に月収20万のサラリーマン、あ、その前はね、僕、ウェイターやってたんだよね、月収14万のウェイタースタッフやってました。で、サラリーマンをやってですね、で、スポーツジムで働いてたりしたもしてたんだけど、ポイントは、サラリーマンをやった時もあるし、自分のなんか営業とか、なんかそういう会社の広告を担当して、新聞広告、ウェブ広告、ウェブページを作る、ビデオを作るっていうのもやったことあるし、で、自分のウェブページ作ったり、YouTube 作ったり、ね、そういう感じで、なんていうのかな、自分の心が本当に望んでいることを実際に仕事にして、でそれで生活していて、会社も作ってで、なんかスタッフもねいたりするような感じで、でこの自分が本当にやりたいことっていうことをにスイッチして、あとはやっぱりそのね、やっぱ奇跡のようなものなんですよ。実際に自分が本当にやりたかったライフコーチっていうのを YouTube とかウェブサイトでやるっていうのは、本当に僕にとってはすごい大切なことなんだよね。でも僕に一人、今アメリカにいるんだけど、友達がいるんだよね。で彼はもう世界のトップレベルのオペラのシンガーなのよ。だから米人とかにもう本当に何ヶ月行ったりとか、ね、本当になんかヨーロッパに行ったりとか、なんかね、なんかアメリカでベースボールのスタジアムとかでさ、バスケとかベースボールやるときになんか人が歌うじゃん、そういうのやったりとか、マジ大手のオペラシンガーの僕の近所の友達がいるわけよ。すごい仲いい友達がね。でこのコロナがあって、そので子供も生まれてさ、彼の人生で、で今後そのずっとオペラで世界に飛び回っていくっていうのをそこまでやりたくないと、ね、そこにワクワク感じない、もちろん、ね、年に1回とかやりたいけど、2回はやりたいけど、そういう感じでなんかずっと自分の家族、お家から離れて、でオペラをやっているっていう感じじゃなくて、なんかインターネットを使ってお家からビジネスをやりたいんだってね。でそれで皆さんクリックファネルって聞いたことあると思うんだよね。英語で勉強こういうのやってる人はね、どういうことかっていうと、なんかそういうなんか何十万払ってウェブのやり方の法則やり方教えますみたいなさ、コースあるじゃんね。なんかそのインターネットのホームページこうやって作って、こうやってでセールスページこうやってパッパッパッってやって、でそういうのね、日本にもあるじゃんね。でそういうのをアメリカで買って、な何十万、ひょっとしたらね、100万以上使ったかもしれないんで教えてくれないんだけど、いや結構使ったよって、借金になったよとか言ってね、でまあね、全部ね、クレジットカードで使ったって言ってるんだけど、まあおそらく何十万、ひょっとしたら100万ちょい、実際にこういうそのウェブで稼ぐ方法みたいなのに使ったんだって。でコロナもあったしさ、ね、このオペラもキャンセルになったし、時間があったからそれに突っ込んだわけよ。でね、このね、何十万、違うよ、何百万、ね、違う、何十万、何百万、わかんないけど、そのお金を突っ込んだ後、ね、商品どのぐらい売れたのって言ったら、なんか、12個ぐらい売れましたって。ね、で商品の値段はいくらって言って、97ドル。でも半分ぐらいはなんか無料で出したりしたのとか言って、だから、売れなかったわけなんですよ。ね。で、
ポイントはこの人はすっごいトップの世界の有名なオペラの先生なんだけど、ね、この自分がこのウェブビジネスっていうのをやろうとして、ね、失敗したから自分がダメなんだって思い始めてるのね。で自分はこのビジネスでうまくいかないんだって、ね、で僕近所 でたまたま僕これ同じこと、ね、本業としてやってるから、ね、で僕のサイト見せたりこういうことを僕やってるんだよって言ったらすごいなんか目がキラキラしてなんか思い出した夢みたいな感じでさ、なんかうわ昔そういうのがありなかったな、でも僕は無理なんだとか言って、いやちょっとみたいな感じで、ちょっと昨日から、彼のコーチングみたいなのをオフィシャル的に始めたんですよ。でその内容をちょっとみんなにシェアしたかったんですよね。でなぜかっていうとね、今僕も実際に TikTok じゃないよ、クラブハウス、ね、クラブハウス見てます。今女性の活躍がすごい上がってるの ね。女性が本当に自分がやりたかったことを仕事をやっていくっていう女性たちがめっちゃ増えているんですよ、ね、でここでちょっと女性と男性の違いっていうのをね、なんか話したいんだけど、ね、日本の場合はね、僕がこの本当にプロの、ね、なんかライフコーチっていう感じでこういう自分のビジョンを現実にするっていうお手伝いをやっている中で見たことがあるのは、女性は結構すごいのよ。僕ね、こういうこと言うと怒られるから、ちょっと本当にね、1分でこの話を終わらせるね、ちょっとタイマーつければ、ね、1分で終わらせるするよ。はい。OK。どういうことかっていうと、ね、普通の場合は男性はなんか朝から夜までずっとサラリーマンやってる方たちが多いのね。で特に20代とか30代になると、そのこう、ね、あの上司が言ってることをやらないといけない、会社が言ってる通りにやらないといけないって、自分はこういうのやりたいんだけどって思うんだけど、実際にサラリーマンになっているからそれをやる時間がないっていうか、そのやる時間が短いんだよね。で家帰ってきたら疲れるわけよ。でもね、主婦の方とかっていうのは意外とそのちょこっとここに30分あると、ここに45分あるみたいな感じで、ちょっと時間をなんか見つけることができて、でなんか毎日会社に行ってるっていう方だと、いやそんなの無理だよって他の人が思ってるから、それ会社の迷惑だよとか言ってくるけど、ね、なんかそういうなんか可能性をもっと感じられるんじゃないかな。そのぐらいです。うん、でもこれ必ずじゃないよ。必ずじゃないよ。もちろん、うん、女性でサラリーブーマンやってて、会社の通りにやらないといけないっていう、こういうジレンマに入っちゃってるとか、そういうのもあるので、まあまあ、1分高く、ちょっと長かったね。はい。まあそういうことなのよ。で、ポイントはね、本当に、この3つの柱っていうのがあるのね。これは特にオンラインビジネス、ね、YouTuber になりたい、歌詞はわからない。YouTuber になりたい、ね、オンラインを使って自分のビジネスをやっていきたい。まだやったことがないんだけど、または自分のビジネス、ね、例えば手作りのアクセサリーを作ったりとか、なんかのコーチングをやったりとか、占いとか、ね、マッサージとかわかんないけど、ね、そういう、ま、一応歌手もそうだよね。そういう面で考えると、歌を歌うっていう。で、ポイントはここなんですよ。もしあなたが、本当に心からやってみたいっていうこと、または今やっていることが誰かのためになる、誰かのヒーリング、誰かを喜ばせることができることで、ね、で、不安を感じているんだったら、このビデオを見ると現実が溶けてきます。変わってきます。なぜかっていうと、この3つのポイントがあるのね。普通の場合、ね、OK。まずこの3つの3本柱っていうのがあると思うんですよ。本当に。で、他にも柱あると思うんだけど、こういうビジネスをやっていくときに3つの柱があるのね。で、1つが、僕が言っているのはテクニカルなこと。ね、1つの柱はテクニカルなことっていうのがあるんですよね。で、どういうことかっていうと、テクニカルなことっていうのは、例えばウェブで商売やりたいんだったら、お商売をさやりたいんだったら、ウェブサイトの使い方を知らないといけないんだよね。じゃあウェブサイトは Amazon あるの？楽天あるの？自分のあるのとかね。じゃあブログやるんだったらノート使うのとか、自分のワードプレス使うのって、こういうテクニカルなことは実際に知らないといけないよね。 YouTube だったらカメラの使い方とか、そういうのがあるわけなんですよね。で、また、その商売するときにストライプを使うのか、ペイパル使うのか、どういうサービス、お金のサービスにつなげるのか、ね。そういう、また、税金払わないといけないとか、こういう、ね、こういうテクニカルなことっていうのがあるんですよね。ね。で、もう一つあるのは、これ、大きいよ。役に立つ法則っていうのがあるんですよ。ね。
役に立つ法則なんですよ。これは法則なんですよ。もう一回言わせてください、ね、このビジネスをやりたいんだったら、ね、あなたのハートビジネスっていうのをやりたいんだったら、ね、誰かの役に立たないといけないっていう法律、法則があるんです。これを無視してテクニカルなことだけをやっているとどうしても進まないのね。ね、でこれちょっともうちょっと話したいんですよ。でもう一つの柱はマインドゲームっていう柱があるのね。マインドゲームっていう柱があるんですよ、ね、でこれどういうことかっていうと、ね、一つは現実的に考えないといけないのね。現実的に考えないといけないわけよ。だから例えば僕の友達がね、100万円こういうコースに使ってこういうことを全部やってはいローンチって言って Facebook に広告かけてウェブサイト作ってこれを売るみたいな感じでボーンとやって3ヶ月で1000万稼げるかって言ったら稼げるわけないなんですよ。ないのよ、ね、もしあなたがね、ライフコーチになりたいから YouTube 始めてみるって言って3ヶ月でチャンネル登録者1万人いくかって行くわけないんですよ。なぜかっていうと現実的な考え方で、ね、例えば YouTube っていうことだけ、ね、ウェブは置いといて YouTube っていうことだけ、まず一つはレンズについて学ばないといけないのね。それで1ヶ月使えるわけよ、レンズだけ で次は今度、ね、そのレンズとの、まあ、じゃあ次は照明っていうのがあります。これ1ヶ月かかるわけよ、照明をマスターするまでに。1ヶ月もマスターできないよ、ね、次音声っていうのがあるわけよ。OK、でね、でそれも1ヶ月書くわけよ。で次後ろのバックグラウンドのライティングとかバックグラウンド何を置くかっていうのがあるわけよ。これも1ヶ月かかるわけよ。だからこのカメラの立場、レンズ、カメラの高さ、距離もあるし音もあるし、で今度色っていうのもあるし、で今度編集っていうのもあるのね。で編集も1ヶ月はかかるわけよ。で今度音声を、音楽を使うっていうのもあるわけよ。それもおそらく1ヶ月かかるわけよ、リアルに本当に。でまだこれね、話す内容まだ決まってないわけよ。わかる？サムネイルのデザインとか。で、こういうのを現実にかけると、最低12個のステップはあるわけよ。ね。だからこの12個のステップがうまくなったら、1年経ったらうまくいくわけよ。これが realistic, logical expectations, right? I'll say it again. Realistic, 現実的。Logical, 論理的。Expectation, 求められる結果だよね。求められることっていう expectation、ね、現実的で論理的っていうのが求められてるよねって。これをずれると自分のマインドが壊れちゃうのよ、ね、マインドが壊れちゃうのよ、ね、なのでこの3つの柱があると。一つはテクニカルなこと、ね、technical stuff。 もう一つは覚えてる？誰かの役に立たないといけないっていうこと。もう一つはマインドゲームなんだよね。ね。で、これね、ちょっと、あと、今何分話してるかな。あと5分ぐらいで、これ本当に、これを知らないと、潰れるのよ。もう一回ね。このバランスっていうのを知らないと、マジ普通の人がね、こういうオンラインビジネスとか、なんかそのやりたいことで生きていくなんてやったら、潰れちゃうって。無理だって。今の学校の、普通の学校の教育、わかる？大学とか、大学なんて、何でしょう、このドローンのエンジニアの作り方を教えてくれるけど、じゃあどうやったらそれをね、ビジネスで成功するのか、どうやってそのメンタリティをキープするのかとか、そういうことを教えてくれないわけよ。どうやってその自分の考え事を現実に変えていくかって。ね。で、みんなそれ知らないわけよ、普通の人は。ね、会社行って言われたことをやるっていうのがそれが正しいんだよっていうことを教わっているから、自分のこのハートが求めていることをちょっとずつ時間を現実的にマニフェストしていく、変えていくっていうのを学んでないわけよね。で、何を僕たちはいつも学んでいるかっていうと、ちょっとうまくいかないと、あ、俺がダメなんだって。ね、ちょっと英語のアクセントができないと、おい、アキキお前英語下手だなって言って、もう一生アキキ君は英語話せなくなっちゃうわけよ。
ね、なんか子供の時に青木くんの点数が悪かったら、おい青木お前本当に数学下手だなって言われたら、もう青木くん自分本当に下手なんだって思っちゃうわけよ。だからちょっと自分がこういうことをやってみようと思って、ちょっとの壁に当たってつまずくだけで自分がダメなんだってか思っちゃうわけよ、ね、でこの、正直言いますけど、この道っていうのは蝶々の道なんですよ。蝶々の道なんですよ、ね、蝶々って蝶々になる前に虫になったが葉っぱの下に入ってくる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 回ってさ、そこから出ていって蝶々に変わっていくでしょ。あなたの本当のあなたっていうのと変わっていく作業をこれからやっていくんですよ、ね、でそのアフターエフェクトがビジネスなのよ。何をやるかっていうと、あなたが変わっていく、あなたを変えていくっていうのをやっていくので、それができるとその結果としてビジネスっていうのがついているの、ね、でここが、これがマインドゲームなんですよ、ね、1つ3つの柱があるよって言って、マインドゲームっていうのはあるよって、これが1つのマインドゲームなのよ、ね、これ深いんですよ。深いっていうかすごいいいことなんだよ。でね、でちょっともう一つね、今、本当にこのビデオ撮る前に僕スラックでさ、友達チーム日本のメンバーと話してたんだけど、彼女も言ってたんだけど、普通こういうビジネスやろうとするとき、例えばこの100万円のコースとか、ね、30万のコースとかで、マジ本当に200万とか300万のコースあるからね、全然、ね、そういうところに入ると、なんか普通の場合はね、いや分かんないよ、いい先生もいるけど、おそらく普通の場合は、特に Facebook の広告とかそういう感じでかかってフックされて入ると、ね、あなたもお金持ちになれますっていうか、あなたもやっとこの無限の金っていうのが届くよって、みたいな、ちょっとなんかそういうなんか、ね、ちょっとなんかランボギーニブンブン飛ばして六本木行って茶葉倉行くみたいな、ちょっとそういう匂いがついてるわけよ。ね。で、そこの、ね、その考え方でいくとさ、こういうことなんですよ。ね。例えば、こういうコースを買うと、OK、じゃあこういうふうにコピーライティングをやりましょう。まずキャッチのコピーを変えて、そこでフックして、でそこに自分のこういうことを手に入れることができるよっていう、バーンっていうのをインパクトを与えて、その後にストーリーを入れて、ストーリーで現実の話につなげて、そこでオファーを入れると。ね、でそのオファーを入れて、そこに、アフターオファーみたいなのがね、パッて入って、でここにこんな人がすごいんですみたいなのやると、売れるよっていう話なんですよ、ね、だからこれをやれば売れるよっていう話なんですよ。でそれはテクニカルな法則なんですよ。これはテクニカルなことなんですよ。今僕が言ったのは。いわゆるその3つの柱があるって言ったよね。1つはこのテクニカルなスタッフで、もう1つは人の役に立たないといけないっていう法則と、でマインドゲームっていう柱がある。この3つをバランスを取ってればうまくいくのよ。うまくいくんですよ。ね。絶対うまくいくのよ。マジ。ね。で、この、ね。5分経ったよな。ちょっと終わりにしたいんだけど、このね、あなたにこれ買ってください、これやってる、こうやってやってって言うと、ね、自分が OK、これやればこれ稼げるんだなって思っちゃうんだけど、ね、それはただ単のテクニカルなスタッフで、一つ忘れてることがあるのよ。で、これを忘れないとみんなうまくいけるのね。みんなうまくいけるのよ。みんなこれ忘れちゃってるのよ。それは役に立つ法則っていうのがあるのよ。誰かの役に立たないといけないのよ。だからこうやってこうやって金買うだろうみたいなね、こうやってこれ入れて、これこのストーリー入れて、このインパクトやったら買うだろうじゃなくて、あなたが何をやったらこの人のためになると思うんですかっていうことなのよ。それだけなのよ。で、前それやってた人たちがね、そういうのを勉強したらこういう形になってたっていうことなのよ。こういう形を目指すんじゃなくて、それをもちろん参考として使ってください、ね、でもそのテクニカルこのことをやったらあなたが成功するっていうことじゃないんですよ。あなたが人を手伝い始めたらあなたが成功するんですよ、ね、あなたがこの通りにコピー書いて、これやってこのキャッチコピーやって、これやってこういうふうに値段つけたらあなたが成功したって、それは嘘なんですよ。あなたがどのように人を
サービス、手伝う、役に立つことができるのかって。で、この時忘れちゃいけないのは、あなたも自分の役に立ってないといけないのよ。僕もよくやりがちなのは、値段をすっごい安くやっちゃうとか、無料でやっちゃうとか、頑張っての、もう一生懸命やってるんだけど、お金のブロックはまた話そうね。これもし、それまた別の時に話そう。でもこの僕はお金のブロックあったりとかね、その迷惑かけたくないとか、その人を困らせたくないとか、その人を痛くさせたくないとか、嫌われたくないとか、お金を取ると嫌われると思うからってね、いろいろで、そのお金をもらわないわけよ、私。無料でやっちゃうわけよ。激安でやっちゃったりするわけよ。そうすると自分のためにもなってないの。自分のハイヤーセルフ、自分の本当のトゥーセルフ、本当の自分っていうイメージがあって、でその自分に合うエネルギーじゃなくて、その自分に合うそのエネルギーより下のエネルギーでお金が入ってきてるから、自分と合ってないから、自分にも嘘ついているわけなんですよ。自分にも嘘ついちゃってるわけよ。でその法則っていうのは、自分嘘ついちゃいかんのよ。このビジネスっていうのはごまかしなんですよ。このビジネスっていうのはごまかしなんですよ。何を本当にやっていくかっていうと、あなたが蝶々のように本当のあなたに戻っていくっていうことをやるんですよ。それなんですよ。ね。で、どこまでそれビジネスそこにくっつけるのかって、それはあなたの自由なんですよ。でもその一番大切なことを忘れちゃいけないのよ。それを忘れるとどうなるかっていうと、このこうやったら儲かれるんだみたいな自分の夢を持って、この方法でやって、よし、じゃあこれでもうちょっとこれ買ってこう、じゃあこの30万のこのパッケージも買って、これでやってみようって言って、うわーってやって、お金いっぱい使って広告書いて一生懸命頑張ったんだけど、誰も何にも買わない、誰も買わない、売れない、自分がダメなんだ、私にはウェブビジネスっていうのができないんだ、恥ずかしい、畜生、そのエネルギーが自分にふさわしくない、畜生、俺はダメなんだっていうのはあなたに合ってないんですよ。私はダメなんだっていうエネルギー、考え方、そのバイブレーション、そのラジオ局のフリクエンシー、そのエネルギーはあなたに合ってないんですよ。そのエネルギーがあなたに来ているって思ったら、自分でちゃうやんって、ちゃうやってできるようにしないといけないの。これがもう一本の柱でしょ。これが三本目の柱、マインドゲームでしょ。フォーカス、マインドゲームの中に入ると、もちろん現実的に時間がかかるよねって、現実的、論理的にエクスペクテーションね、もちろんそれ考えないといけないよ。それ自分がダメだと思ってるよ、現実的に戻れよって。で、自分がフォーカス、どこにフォーカスしてるのって、幸せなことうまくいくんだって、うまくいっているんだって言ってたらうまくいくのよ。ダメだダメだって思ってたら、もしあなたが起きてる間に 70% ダメだダメだって起きてたら、それだ、うまくいくわけないって。そこやれよって。どのぐらいわかる？自分がダメだと思って、どうやったらこれダメなのって言って、あなたがセールスページ書いてるとか、 YouTube でなんかビデオ作ってて、いや俺本当ダメなんだなっていうことを思ってるんだけど、それを言ってると、お客さんそれ感覚でわかるっすよ。わかりますですよ。この人なんかダメだってぽいよね。なんかこの人ダメよねって。ね、いいこと言ってるように見えるんだけど、なんかダメだよねって。人わかりますって。わかるって。だから、成功したいんだったら、そのダメだっていうのを飛ばさんと、どうやるのって、そういうことを練習している仲間を見つけて、コミュニティに入ったりとか。ね、わかる？この3つ？この3つ大切でしょ？どうやってウェブで商品売るの？そのやりテクニカルなスタッフ学ばないといけない。どうやって YouTube やるの？それ学ばないといけない。どうやって歌手になるの？それ学ばないといけない。どうやってビジネスやるの？それ学ばないといけない。じゃあ、あなたができるかできないかじゃなくて、それ学ぶだけなんですよ。次、あなたは誰かの役に立ってるかって。役に立ってるかって。役に立ってないのにビジネス成功できると思う？考えてみて。あなたのビジネスが役に立ってない。こういうふうにこの商品買って売れるようにページを作って、ウェブページとかなんかね、商品ページとか作ってやってんだけど、売れないって。まずそれ、誰の役に立とうとしてるの？自分だけ？本当にその、買ったらお客さんの人生変わる？もっとできることある？その人生、その人の人生が良くなるために。それやれよ。それがあなたの仕事でしょ？それが仕事でしょ？それが仕事でしょ？
それが仕事でしょ。で、自分のマインドが、ね、うまくいってないなって言ったら、それ止めないと、まだ4ヶ月しかやってないんだよとか。4ヶ月しかやってない。4ヶ月でうまくいったら、それ呪いよ。それそのなんか、ね、ティーネイジャーで芸能人になるみたいな、こう、大人の40歳になったら、ああ、昔あの成功した人だよねって。いやいや、どっち、どうやって成功したい？学んで、本当の自分と向き合って、本当の自分を変えていくっていうのを学んで、本当に一つのスキルをこう、ちょっとちょっとちょっと身につけていって、本当に何があってもブレない、大丈夫っていうスキルを持って成功したいのか、わかんないけど、今すぐ成功してください、もうこの人生嫌だからやめてーみたいな感じで、ああ、成功したーみたいな。ね？考えてみなよ。もし神様がいたら、どっちの方をあなたに選んでもらいたいと思う？あなたが自分の神様だったら、自分どっちを選ぶ？マインドゲームなんですよ。マインドゲームなのよ。ね。それを忘れちゃいけないの。ビジネスをやるとき、蝶々、あなたが咲いていくのよ。本当のあなたに戻っていくっていうか、そこに行くっていうか、それをやっている。ね。そうすると、この蝶々っていうのをつかめると、何が起こっても蝶々の成長のためになるんですよ。何が起こっても、怖いことが起こっても、これ自分で過去でやった時、過去に思ってた時の結果だよねって。本当の自分、本当の私っていうのは蝶々だから、本当の私っていうのはお花だから、私は光だから、ね、宇宙のリアルに宇宙の一部だし、星のかけらだし、リアルに私は幸せを広げていく、本音で向き合っていく。そうすると、あなたの波動が、波動って言っちゃダメなのよ、波動拳、あなたのバイブレーションが、あなたのバイブレーションがその問題自体を変えていくのね。最後にこの話で終わらします。僕の先生がすごいことを言っていてですね、僕はポール・セリックさんだから、いろいろね、アメリカのベストセラー作家でもある人からいろいろ学びさせていただいているんですよね。彼はチャネリングの才能っていうのがありましてね、すごいことを、ね、教えてくれたんですよ。で、それはですね、自分の感情を変えるっていうことではなくて、これちょっとクリス流に説明してるんですけど、ね、感情を変えるんじゃなくて、どうやって自分の感情を選べられるようになるのかっていうと、自分の経験を選ぶっていうことができるんですよね。経験を選ぶんですよ。どういうことかっていうと、その起こった時の経験の、どうやってその経験、どの視点からその経験を見るかっていうことはできるんですよね。例えば僕が本当にグレー企業で辛くて、サラリーマンやってて、もうこんな人生無理って、こんな辛いことを誰にも経験してもらいたいないって思ったから、僕は今の仕事にたどり着いたんですよね。で、実際にそれを経験しているときは、その経験はもう人生で一番辛かったことなんですよ。でも今の視点、今の自分、10年後とか何年か分かんない、十数年後の自分から見るとね、その経験は宝なんですよ ね。なので、この感情を変えるっていうのはマインドフルネスとか言ってすっげえ難しいことなんですよ。でも今自分が生きていて学んでいる経験、この経験から何を学べるのか、この経験は何であるのか、この経験に対して一番正しい本音の向き合い方は何だろうっていう感じで見ると、その辛い経験があなたをリフトしてくれる、上げてくれる、あなたのバイブレーションを高めてくれるエネルギー、嵐の風になるんですよ。グライダーって風がないと上がんないでしょ、ね、翼って、ね、鷹とかイーグルってある程度こうやって自分の力でやって、で あとは風乗ってるでしょ。問題も風、エネルギーだから、その自分の経験をどう変えていくのかって。で、最後に、ね、自分自身が何者なのか、本当は自分をこうやって人の役に立ちたいんだって、私はそう願っている、この宇宙の一部であって、で、この私は宇宙の一部なんだけど、この宇宙っていうフォースにつながっていると、
私の心の自然の状態っていうのは私が自分作ったものない、自分で作ってないからね、自分で生まれてきてるから、宇宙の一部だからね、あなたの体とか骨とかね、あなたの脳も宇宙の一部だからね、自然のものだから、あなたの心がそれを望んでいるんだったらそれは宇宙の一部なんだって、だから宇宙の願い事なんじゃないって、私もその宇宙の一部ですみたいな、そのアクセスポイントっていうのも大切になってくるのね、このあなたの本当の蝶々っていうことをやって、でそれがその仕事みたいな感じで降りてくるわけなんですよ、ね、だからそれを今ちょっと最後のはちょっと説明難しかったかもしれないんだけどね、大切なことはね、その例えば40万50万とかのなんかこうやったら自分私も成功できますみたいなコースを買って、そこに何が書いてあるのかっていうと、まあ、先生によって変わってくるんだけど、よくそこで売れる教材、わかる？マスで売れてる教材、わかる？僕たちマスじゃないからね。あなたマスじゃないよ。わかる？もちろんマスの一部なんだけど、私たちが望む情報、私たちが発信する情報はね、もうちょっと数年後マスに届いていくみたいなことなの。ちょっと早いんだよね。早いっていうか、マスはマスじゃないよね。マスはまだ恐怖とか、そのヘイトとか、そういうエネルギーとか、ネガティブなエネルギーとか、お前のせいだ、俺のせいだ、あいつが悪いんだ、この人を破門しろとか、ね、そういう歴史もあるし、そういうエネルギーがあるから、そういうなんかグループの生き物みたいなものだよね。で僕たちっていうか、あなた、で別にそれを、みんなそれを、で、それで、私たちはそれを楽にしていく、そうやって大丈夫なんだよって、もうそれ勘違いだよって、もうそういう怖くないんだよって。良くなっていくよ、大丈夫だよっていう、そのバイブレーションを届けていく。で、それはそのアクセサリーかもしれないし、かっこいい、ね、FPV ドローンかもしれないし、ね、音楽を弾くとか、ね、なんかも知らないわけよ、ね。で、そのエネルギーのエクスチェンジとして、で、本当にそれを誰かのためになる、自分のためにもなっているっていう形で、マインドゲームを続けて、で、テクニカルなスタッフも学んでいくと、ね、あなたが蝶々になるのは失敗できないわけよ。だから絶対うまくいくんです。All right, I love you guys so much. Never forget, you're never alone. 一人じゃないよ。ありがとう。じゃあね。また来週。